はい、どうもこんばんは、小林隆です。今日はですね、アルカッサル、これ神保町の、炭焼きハンバーグで、有名なお店ですね。ステーキとかもありますけど、僕たまにこのお炭焼きハンバーグを食べにね、ここに行くことあるんですが、ここはスズラン通り入ってすぐですね、割とね、神保町の駅から近いです。こんな感じで細長いラグビーボール状の、これお店の人がやってくれるんですけど、こう半分に切るじゃないですか。そうすると中見てくださいね、ほぼレアという状態でこの熱々の鉄板でこうじゅっと焼いていく、こういうハンバーグなんですよね。これがね、美味しくて、結構やみつきになってしまいます。肉を食べたい時にね、あ、いいですね、このデミグラスソースもね、じゅーっといってますよ。はい、これをいただきます。いやでもね、このハンバーグはさっき見たみたいに、ほぼ中が生の状態で始まってますから、まあこうやって鉄板で焼いたといってもなんか、ね、やっぱ半生状態なんですよ、中がね。そういうハンバーグってなんて言ったらいいんだろう、ものすごいサクサク食べれるんですよ。でなんか中はユッケみたいな、外がハンバーグで中はユッケみたいなね、そういう味わいで口の中でスーッとなくなっていく感じ、これがいいですね。赤身の肉がなくなっていく感じって、ほらよくさ、A5 ランクの和牛が口の中でとろけちゃうみたいな言うじゃん。あれはさ、油がとろけるやつでしょ。これはもうね、生肉がね、口の中でさっとなくなっていく感じがね、いいんですよね。だから結構そこそこボリューム食べても、なんかあっという間にサクサクだと食べ終わっちゃうところが美味しいですね。はい、今日は日曜日ということで、皆さんアベレージもね、聞いてもらったかなと思うんですけどもね、聞いてない方ぜひラジコを通してまた聞いていただければと思ってますけどね、まあ、小さい夏見つけたということで、まあね、今年はもう夏らしいこと、夏の爪痕がなかなか残せない日々ということで、とか言いながら、まあ内容的にはね、夏関係あんのかなみたいな話も結構イケてるのとか、イケてるが出てきて久しぶりに、便利ですよね、イケてるが出てきて、恋愛模様なのかな、なんていうんですか、その婚活、アプリみたいな話ありましたけどね、まあ、すごい楽しかったですけどね。そんなわけで、気がつけば夏がね、まあ、というか8月がね、終わっていこうとしているという驚きの展開ですけども、皆さんも小さな夏、どんなんでもいいですけど、夏らしい気分とかね、味わっていただきたいですよね。どんな夏が皆さんは楽しめましたでしょうか。今回は、まあそうですね、夏のリクエスト曲がいっぱいかかってましたんで、そうだね、曲を聴く、夏らしい曲を聴くだけでも、なんていうか、いろんな夏の思い出が蘇ったりとか、ああ今夏なんだっていうことを実感できたりするじゃない。それはいいですよね。だから音楽っていうのは本当に、夏を盛り上げてくれる、まあ、気分を夏に持ってってくれる、そういうとこありますからね。音楽を聴くのにもアベレージの作品を通して、あ、こんな夏曲あったよなと思い出しながら聴いていただくと、今年の夏に少しね、心の思い出が灯るんじゃないでしょうか、ということでございまして、美味しくハンバーグを食べ終わって上機嫌な僕でした。はい、というわけでチャンネル登録、高評価などよろしくお願いします。あと投げ銭したくなったら概要欄の方にリンク貼ってありますので、よろしくお願いします。小林隆史でした。